はい、おはようございます。ウィルです。今日もですね、ちょっと最初イカをですね狙って、でその後、釣れなかったらまた、魚を狙おうかなと思います。で今日はですね、すごくいい状態ですね。波が全く風が吹いてない凪ですね。なんで凪の時は結構釣れるので、ちょっと今日は期待できるんじゃないかなと思ってます。では行ってみましょう。なんかヒゲみたいなの生えてるんですよ、2本。ベラっぽいですよね。なんかベラの種類でしょう。初フィッシュです。Thank you.
つものやつとちょっと色が違いますね。これは多分初めてだと思います。いつも釣ってるタイより色が濃いですね。何でしょうこれ。とりあえず2匹目ですね。今まで釣ったエソで一番でかいですね。日本でいうなんかおじさんとかいうやつですかね。わかんないですけど。これですね。まあいつものやつですけど、今まで釣った中で間違いなく一番でかいです。綺麗ですねやっぱり。すごい嬉しい。やーんと、
また12時になりました。もう相変わらず肩が痛いんで、もう帰ります。でさっきカワイが釣れた時にですね、いつもだったらポンポン釣れるんですけど、全然続かなかったですね。しょうがない。今日釣ったタイは自己ベストなんで、あの大きさで自己ベストかよと思われるかもしれないですけれども、あれが自己ベストなんです。なのでですね、満足です。で帰ってですね、今日はどうやって調理しようかなと、考えてます。まあ、家帰ってから考えます。じゃあ帰りましょう。はい、今帰ってきました。で改めて今日釣ったのがこの4つですね。1個こいつもう逃がしちゃったんで、5匹釣ったんですけど、まあ今あるの4匹です。で今日はこいつだけですね、さばいて、まあ刺身にしようと思うんですけど、ちょっとまあ違う味付けにしようかなと思ってます。こいつらはですね、自分が住んでるところのホテルで働いてるハウスキーパーさんにあげればすごく喜ぶんで、もう彼女たちにあげようと思います。じゃあちょっと休憩してですね、調理します。はい、これからですね、料理、まあ、さっき釣ってきた魚ですね、さばくんですけれども、その前にちょっといろいろ今日カルパッチョ風にしようかなと思ってるんで、ちょっと材料を買いにですね、マーケットにこれから行こうかなと思ってます。で今ちょっとあんまりキャッシュを持ってなくてですね、お金買わそうですけど、フィリピンのお金ですね、これ、分かりますかね、めっちゃ汚いんですよ。なんかシミとかいっぱいついててですね、もう触りたくないんですけど、フィリピンのお金ってこんな感じなんですよ。分かりますこの汚さ、めっちゃ染みついてるんですか。みんなこんな感じなんですね。特にですね、小さい紙幣ですね、お金が20ペソとかをよくみんな使うんで、こういう500ペソとかこういうやつはまだ綺麗なんですけど、まだマシですね。それでもまあ汚いんですけど、このもう20ペソとかいつも汚いんですよ。触りたくないんですよね。これがフィリピンのお金です。まあですね、お金紙幣さんった後はですね、めっちゃ手洗います。本当汚いんで、まあちょっと話しとれたんですけれども、ということでですね、これから、買い物に行って魚をさばいてですね、食べようと思います。じゃあ買い物行きましょう。
はい、じゃあ買い物終わりましたんで帰ります。いや、オリーブオイルあってよかったですわ。なかったらちょっと遠くまで行かないといけないんで、よかったです。帰ります。What you doing, guys? はい、ではですね、出来上がりました。もう、魚さばくとかも写真、ビデオに撮ってないんで、出来上がりだけですね。じゃじゃーんと、今日は綺麗にできました。まず青い皿があったのと、今日カラマンシーがあるので、カラマンシーっていうのはこれですね、柑橘系の果実ですね。これがあるので、ちょっと見栄えが全然違いますね。で、まだ完成じゃないんですよ。これからですね、このクレイジーソルト、クレイジーガーリックか、をですね、まずかけまして、本当はちょっと黒胡椒も欲しいんですけど、黒胡椒ないので、ちょっとかけまして、で、たゆが、ここにさっき、買ってきたオリーブオイルですね。これスプレーに入れました。オリーブオイルのボトルからですね、かけようとすると、ドバドバとかかっちゃったりして、なんていうんですか、もう、オイルでべちょべちょになったりするので、あれが嫌なので、これをですね、日本から買ってきました。これだと、まんべんなくオイルがかかるので、均等にですね。今、オイルがかかりました。あとはですね、このカラマンシーですね。これはですね、匂いはですね、オレンジです。みかんの匂いがします。レモンというより。まあ、でも、レモンのような、レモンの代わりですね。柑橘系のやつを。結構、フィリピン人の人は、これを肉にかけたりして、食べたりしてますね。結構いろんなものにかけてます。魚とか、煮魚とかにも。ちょっとカラマンシー切りすぎましたね。こんないらないな。もう一発ぐらいやってるか。はい。これで完成ですね。いかがでしょうか。見た目美味しそうじゃないですか。で、ご飯もですね、炊いたんですけれども、ご飯炊くときにですね、一緒に、このタイの、今日刺身にしたタイの、このマコっていうんですか、白子っていうのがよくわかんないですけど、ちょっと捨てるのもったいなかったんで、一緒にご飯と炊きました。はい、じゃあ、いただきます。めっちゃお腹空いてるんですよ、今日。ただこれ、カルパッチョ風なんで、あんまり、ちょっとご飯には合わないかなと。酒のつまみにはいいんでしょうけど、いただきます。あ、美味しいです。うん、刺身醤油で食べるのもいいですけど、たまにはこうやってカルパッチョ風にするのもいいですね。これね、カラマンシーの味がいいんですよ。レモンほど酸っぱくないですし、どっちかというと日本のすだちみたいな感じですね。まあ、
当然ですけど、今日釣ったばっかりなんでプリプリですね、身が。して今日はビールもあるんで、さっき買ってきたのでタイガービールですね。前はですね、あのサンミゲルライトが好きで、サンミゲルライトばっかり飲んでたんですけど、ある時そのこれも言ったような気がするんですけど、タイガービールこれしかなかったんですよ。でもうしょうがないからと思ってこれを買って飲んだらですね、すごく美味しかったんですよ、好きな味 で。それからはタイガービールあったらこればっかりですね。うまい。日本でしか食べれない寿司ネタを食べたいですね。なんだろうな、ちょっと思い浮かばないですね。赤貝は日本でしかやっぱ食べれないですね。あとはなんだろう、貝系は多分やっぱり日本でしか食べれないと思います。なんか青ヤギとかつぶ貝とか、ああいうの海外ないんで、多分ないと思います。あったらすいません。やっぱり寿司はですね、海外で食べるよりは全然日本で食べた方が美味しいんで、何なんでしょうね、シャリなんですかね。ご飯もそうなんでしょうけど、いまいちなんですよね、やっぱり海外で寿司食べると。フィリピンは結構いろいろありますけど、欧米とかになるともうネタが本当限られてるんで、まあ、全部の国知ってるわけじゃないですけど、大体サーモンとマグロですよね、あるのって。サーモン、マグロ、カリフォルニアロールとかそんな感じなんで。ということでですね、今日はここで失礼したいと思います。ご視聴ありがとうございました。またですね、次のビデオでお会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。ウィルはこれまでで一番大きな鯛を釣り、カルパッチョに仕上げて堪能した。あれで一番大きな鯛って言うんだから、もうド素人丸出し。フィリピンに来て3ヶ月以上が経った。そろそろフィリピンに来て過ごした感想を話すべきだと思い、次回はただ話す。ウィルは何を思い、何を語る。次回ウィル、島への移住は大失敗？